皆さんこんにちは、イナワク TV の川島です。いつも動画をご覧いただきましてありがとうございます。このイナワク TV という YouTube チャンネルは、初心者の方、そして中高年の方にデジタルライフをエンジョイしていただくための動画投稿をしております。スマートフォンあるいはパソコンなどのスキルアップ動画が中心になるんですが、まあオンライン以外にもリアルで講座などを開くことはよくあります。そんな中、スマートフォンをお持ちで結構長いスパンで使い続ける方って多いんですよね。私はこれまで何回も話をしているんですが、娘にスライドしていくので、トータルは5年ぐらいは使っているんですが、私自身は2年か3年ぐらいで交換している感じなんです。なので、あまりバッテリーのことについては気にしていないところがあります。ただ生徒様の中には長いスパン使い続ける方が多い、または私のように2年か3年で買える人も、3年目ぐらいになってくると少しね、バッテリーが持ちが悪くなったりするんですよね。個人的にはまだ買えたばかりの iPhone ではありますが、やっぱり最初からちゃんとバッテリーの使い方を知っていて使い続けることで持ちが良くなるということはありますから、もし皆さんの中で特に iPhone、まあ、iPhone 以外の方でも多分常識は同じになりますので、 Android スマホの方もまだ新しいという方でも、これからの使い方について大きく差が出てきますので、ぜひこの後の動画をご覧ください。というのは、今日ね、タイトルにあるように、本当はどうしたらいいの、これはまあ、Apple のスペシャリストの方もおっしゃっていましたけれども、いろいろな情報が錯綜していて、どれが実際本当なのかがわからなかったりするんですよね。少し前の常識が今違ったりということもあります。ですので、ここいら辺でしっかり整理していただいて、本当はどうしたらいいのかというのを皆様にお話しして、今後に役立てていただきたいと思います。今回は私がお話しするだけではなくて、ちゃんと公式ページを見ながら、でもね、公式ページだけ見たって、まあ見ればいいだけになってしまいますから、そうではなくて分かりづらいところも初心者の方に分かりやすく説明をしていきたいと思います。結局はですね、本当はどうしたらいいのということになりますが、豆に充電するのは良くないの、あるいはバッテリーの容量、残量が 20% ぐらいになるまでは頑張って充電をしないで、 20% ぐらいになったら充電をかけるようにした方がいいのかということなんですが、実はそんなことはありません。例えば私などは家で仕事をしているので、本当に今ここで充電ができる状態になっているんですね。充電というのは結構1日のうちに、まあ、こまめにって何回もではないですが、1日1回と決めているわけではなくて、 50% ぐらいになったら、ああもう少し少なくなったなということで充電をします。別に 20% になるまで待つ必要は今ありません。少し前ですね、私も iPhone が出て最初の頃は 20% になるまではあまり充電をかけないで頑張って待っていて、そして 20% になったら、まあ、バッテリー残量のところが赤くなってくるので、そしたら充電をするようにした方がバッテリーの持ちがいいですよとお話をした記憶が、まあ、昔ですけどあります。今はそのようなことはありません。 iPhone では iOS13 以降では毎日端末が充電の傾向を学習するんですね。これは Apple Watch なども同じになります。その方の毎日の充電の学習をするので、それに合わせて iPhone や Apple Watch 端末の方がアルゴリズムを解析してバッテリーの寿命を伸ばすための工夫をされています。私たちの普段の充電の学習をするということをぜひ知ってください。端末の方が合わせてくれているんですね。ここにあるようにバッテリー充電の最適化機能があり、iPhone がフル充電されたままの時間を極力短くして、ここ大事ですね。フル充電されたままの時間が長いというのは良くないんですね。バッテリーの劣化を軽減し、寿命を伸ばしてくれます。こちらが
Apple のサイト、公式サイトになります。 iPhone のバッテリー充電の最適化について書いてあります。今回使用するサイトのリンクというのは動画の概要欄詳細に書いてありますので、下のもっと見るをクリックして直接ご覧いただけるようにしておきますね。要約してお話ししますね。 iOS13 以降では iPhone が毎日の充電傾向を学習し、バッテリーの寿命を伸ばしてくれます。どんな端末でも経年劣化が起きます。そのために13以降ではバッテリーの最適化という機能があるんですね。 iPhone がフル充電されたままの時間を極力短くして、要はフル充電した状態が続くのはよくありません。バッテリーの劣化を軽減し寿命を伸ばしてくれる、この機能を有効にすると所定の条件下で 80% まで充電をしたらその後の充電を遅らせます。このような機能というのは気づいた方もいらっしゃると思うんですね。こちらのサイトをご覧ください。 80% まで充電をしたら、高速充電ですね、したらその第2段階ではトリクル充電といって、電流を弱めてバッテリーの耐用年数を伸ばしているんですね。このような仕組みがあります。バッテリー充電の最適化というのは通常デフォルトになっていますが、ちょっと確認をしてみましょう。まずここで出てきた iOS とありましたよね。ご自身の iPhone のバージョンがいくつかわからないという方、画面を出しますね。この状態でまずは設定を開けます。そうしましたら少しスクロールをしていただいて一般をタップします。一番上の情報をタップします。するとここに iOS のバージョンがあります。この iOS のバージョンが13以降でないとこのバッテリーの最適化という機能がついていませんので、確認をしてみてください。あまり古いバージョンでは対応ができません。そしてバッテリーについても詳細を見ていきたいと思います。一般をもう一度タップして画面を戻していきます。設定の一番最初に戻りました。一番上を表示しますね。少しスクロールしていただいてバッテリーというのがあります。こちらにバッテリーがありますよね。こちらをタップしていただいて、ここにまず一番上にバッテリーの残量というのがあります。ここにバッテリーの残量が数値化されている方が分かりやすいと思いますので、こちらはオンにしておいてください。私はオンをおすすめします。そしてこちら見ていただくとフル充電済みになっていて、アクティビティといって、どの時間帯にこのようにバッテリーを使ったかというのが棒グラフになって、そして何を見ているかというのもここに数値化されてパーセンテージで表示されています。例えばバッテリーの消耗がすごく早いという場合には、こちらを見ていただくとどのアプリがそれを使っているのか、そして画面を戻して、こちらにバッテリーの状態と充電があります。こちらをタップしていただくとバッテリーの状態がここにあります。私の場合は一番下に充電の最適化が最適化になっています。タップしていただくとこのようにバッテリー充電の最適化にチェックが入っていますが、上限80で止めてしまうのか、あるいはなしにするのか、このなしはおすすめしません。上限80にされてもいいですが、まあ、最適化にしておくことをおすすめします。これはデフォルトの設定なので、皆さんはあまりここまで気にする必要はないと思いますが、確認することができる画面があります。このバッテリーの100というのがだんだん劣化するごとに減っていくんですね。これも公式で確認しましたが、80を切った場合、アップルでは 79% と言っていましたが、まあ、80を切ってしまったらバッテリーの交換をお勧めされます。バッテリーの交換にはお金がかかってきますので、この交換はその時点で公式サイトで値段を確認していただく。この時にですね、ご自身の端末がすごく古いのであれば、古いままで直し直し使うよりは、もしかしたら新しい端末にした方がいい可能性もありますよね。
バッテリーが交換できるからといって長く使えばいいかというとそうではなくて、サポートが切れてしまったりセキュリティ面でとても不安定になってきます。ですのでそこはいろいろ考えながらの交換をおすすめしたいと思います。では充電をマメにしたら良くないのかという問題になりますが、これはアップルの公式サイトでここで触れています。もちろん経年劣化というのはあります。いろいろな使用状況によって劣化は必ずしていくものになるんですが、これ回数が増えるとだんだんこう経年劣化していくわけですよね。この回数というのが分かりづらかったりするんですね。ではなぜこのこまめにというかね、この20まで待たなくちゃいけないかというとそうではないというのはなぜかというと、ここで触れています。この辺からですね、バッテリー容量の 100% に相当する電力を使い切ると1回充電サイクルを完了したことになりますが、必ずしも1回の充電ごとに全てを使い切る必要はありません。例えばバッテリー容量の 75% を1日で消費し、夜のうちにフル充電したとします。これよくありますよね。で、翌日 25% を消費する、すなわちこれで合計 100% 消費すると2日で1回の充電サイクルを完了したことになります。1回のサイクルを完了するのに数日かかることもあるかもしれませんと言っているんですね。つまり私たちはゼロまで、これは良くないので、まあだいたい少なくなってきて 75% ぐらい使ったとします。そして充電したとしても、これ1回充電してますけれどもね、でも次の日にそこから 25% 使ったとしますよね。それでもう1回次の日にまた2日目に充電をするとします。2回充電しているようには考えられますが、そうではなくてこれで1回 100% 1回使ったという計算の仕方をする、このように述べているんですね。なのでバッテリーを100使って1と考えるようにした方がいいと思います。まあ、こまめにといっても私のように今も充電していますが、これはパソコンとつないで今画面を映しているのでフル充電になってしまいましたが、大体の人は1日1回ずつ自宅に帰ってきたら充電をする、そんな人は多いと思うんですね。これが2回したから倍になってしまうかというとそうではないということをぜひ知っておいてください。アップルでは公式でこのように歌っています。ぜひここは大事なところなので、ここは忠実に私たちも使うべきだと思います。ですがそれ以上のことはあまりいろいろな情報がね飛び交っていますけれども、そこよりも大事なことはここ、ここだけは押さえるようにしてください。では何と言っているかというと、まずは最新のソフトウェアにアップデートしてくださいと言っています。これはよく更新が来ますよね。その更新は必ずして最新の状態にしておくようにしましょう。そしてその次、設定を最適化する、これは2つ方法があると言ってるんですね。何かというと、まずは画面の明るさを、明るすぎるとすごく電力を食うので明るさをまず落としてくださいと言っています。明るさを落とすのはまた画面を出しますね。コントロールセンター、画面の右上からシュッとコントロールセンターを出していただいて、ここで明るさの調整をすることができます。ここのスライドを上の方に上げていくとかなり明るくなりますが、当然バッテリーを使いますので自分で調整をするようにしましょう。私はマックスにすることはほとんどありません。特に部屋の中であれば明るすぎてしまうと目が疲れてしまいますし、視力にもよくありませんから、ここはすぐ落とすようにしましょう。このコントロールセンターというのは手動の方法です。その場に合わせて手動で調整ができるんですが、自動の方法として設定をオンオフにすることができます。ここ設定アクセシビリティを開いていきます。まずは設定、そしてアクセシビリティをタップします。画面表示とテキストサイズをタップして、
そして下の方ですね、こちら、ここが明るさの自動調整がオンになっています。通常オンだと思います。オフにしないで自動調整はオンにしておきましょう。そしてダークモードのオンオフを切り替えるというのがあります。このダークモードというのは iPhone 全体が薄暗い場所に最適な暗い色を基調とした画面配色になります。この明るさのところ、先ほどの調整したところを長押しします。するとダークモードの設定があって、ダークモードのオンオフを切り替えることができます。このコントロールセンターの設定というのはパッとできるのでいいですね。その他ナイトシフトオンオフとトゥルートーン、この設定なんかもこのコントロールセンターにオンオフの切り替えがあるので、こちらから調整をするようにしてみましょう。細かな設定もありますが、大まかに私たちが気をつけなければいけないバッテリーのこと、まずは更新をかけて最新の状態にしておきましょう。そして充電と放電を同時にしない、これは充電をしながら電話をかけてみたり、何か動画を見てみたり、充電と放電を同時にするというのはあまり良いことではありません。そして充電しっぱなしにしない、つまりここはアップルが歌っているように 100% という状態でずっと充電器に置いているというのはとても良くないということが分かりましたよね。そして最後に残量をゼロにしない、これね、最後まで使い切って回数を減らすために切れたら入れるぐらいな極端な例はありますが、ゼロにするというのは良くないんですね。まあ、しばらく使わないとかそのような場合でも 50% 程度にしてから保存をしておくようにしてください。アップルでは半年とか使わない場合でもゼロにすることを勧めていません。では本日の動画はここまでにしたいと思います。いかがだったでしょうか。ここまで見ていただいた方にもう一つだけちょっとお話をしたいと思うんですが、皆さん iPhone などをお使いの時に画面が暗くなるまで何も設定をかけないと2分で画面が真っ暗になるんですね。この真っ暗になった状態をスリープという言い方をするんですが、まあ、パソコンでいうシャットダウンではないですよ。すぐに画面をタップすると電源がつくじゃないですか。スリープといってちょっと寝ているような状態ですよね。この状態からすぐに画面を明るくして回復していくわけですが、これは設定で変更をしない限りは2分間経つと画面が真っ暗になってスリープになるんですね。ところで皆さんはスマホのケースどのようにされていますか？私はこんな感じにしているんですね。つまり手帳ではないんですね。手帳などの場合はこう覆いかぶせるじゃないですか。それとは違うんですが、よく使わないとき、まあ、その辺にポンと置いておくときには iPhone の画面が表面になっていると結局ね、後ろがこうガタガタしちゃうんですよね。カメラのレンズが背面についているのでどうしても凹凸でガタガタしてしまいます。このような方がもしいらっしゃったら、必ずこのように伏せて iPhone を置くようにしてください。 iPhone にはフェイスダウンモードというのがあるんですね。要は画面を下に傾けた時に20秒で画面が真っ暗になる、画面をスリープ状態にしてくれる機能があります。よく私も母親に言われましたが、使っていない時ぐらいは電気を消しなさいとかよく言われました。これと同じですよね。 iPhone 使っている時はまだしも、使っていない時にバッテリーを食うのは嫌じゃないですか。なので少しでもと思う場合はこの置き方もちょっと工夫するだけで違いが出ると思います。では今日の動画はここまでにしたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ごきげんよう。またね。イナワク TV チャンネルではメンバーシップの仲間を待っています。学びに年はありません。
あなたを待っています。